おかぴーでーす。今日はですね、もう昔もねこの曲やったんですけど、なんかこう見返してみたら自分のその YouTube の動画を、あまりにも画質が汚くてまあ言ってもこれもね iPhone で撮ってるんで、でもちょっと近々ねビデオカメラを手に入れる予定なので、そしたらね多分綺麗な動画をね配信できるかなと思うんですけども、昔やったタオーパワーのワッツヒップを、やりたいなと思います。では早速お聴きください。はい、どうでしたでしょうか。結構ですね、ワッツヒップはやっぱりこう細かい音符でねすごく動くので、こう8分のこの粒をはっきり際立たせるのがすごく重要なのと、あと結構ねこうやってずっとね連打で弾いてると結構手が疲れちゃうっていうのがあるじゃないですか。まあ酷使すればね、そりゃなんか腱鞘炎だのなんとか炎だのあると思うんですけども、でもこうリラックスしてスラップとかもそうですけど、本当にこう手首とか指とかに力を入れずにもう本当にここに動かすっていうのがすごく大事だなと思います。結構ね、私この曲を大学でやっていた頃はなんかテンポをこうどこまで上げて速くできるかとかいうのもやってたんですけども、ゆっくりのテンポでねできないければこのインテンポでもできないわけなんですけども、じゃあ今度インテンポでできるようになったらどんどんこう速くしていってやっていくのがこう指のトレーニングにもなりますし、他のね速いフレーズの曲も弾けるようになるので、ぜひこれは練習でもおすすめかなと思います。はい、では、今日はタオーオブパワーのワッツヒップをお送りしました。バイバイ。